まだね3分ぐらいなんで、もうボッカボカしてきたっていうわけじゃないんだけど、まあ足元の方はまだ冷気がね漂ってるけど、上の方がね明らかに暖かくなってきたね。なんかテントの中でやっぱりこう燃えてるね、火が燃えてる明かりが見えるっていうのはいいね。このぐらいで手をかざしてもねあったかいだけなんだわ。でも上空に明らかにこうあったかい空気が今回ってきてるね。徐々に室内の温度がマイナスからプラスに変わってきたね。マイナスの温度だったものがプラスになるだけでも本来ねありえないんだから、やっぱりこの暖炉の熱が徐々に室内にね伝わってるっていうのはよくわかるね。現在の時間と温度のこういう感じです。もう約6度。すごくない？低いところに置いてるからね、こういう感じで暖炉より低いところに今置いてて、下の方は冷気が結構まだまだあるんだけど、上の方にねはもう結構正直あったかいんだけど、そこで測ってもしょうがないんで、一番このテントの中で温度が低いだろうところを測ってても、外はマイナス2度だったんですけど、現在6度近くまでは上がってます。テントの中ね、すごいね。そんなに時間経ってないからね。いや間違いないねこれ。まあ例えば夕方から夜ね1回休2回休して8時間で寝て、朝起きてまた4時間ぐらい十分じゃないかな。3回の給油でいいからね。1.2リッターで済むからな。安いし燃料代も安いしあったかいし安全だし、何しろテントの中でこうやって炎を見ることもできるし、30センチぐらい上で暖かい感じなんだよね。これ以上下に下げたらねこう手が熱くなるぞっていう感じだと思うんだけど、だからもうテントの今真ん中辺でやってんだけど、もうちょっとずれたところでやってもこのテントがね、燃えたりすることは全然ないと思います。いやこれはいいな。でこうやって見ていると湿度もねやっぱ上がるんですよ。水と二酸化炭素が出るらしいからね。でも湿度がね上がった方が温かみが出るんだよね。これはいいね。
50% ぐらいの巣だったら当然、全く結露なんかしないしね。文句なしだな。いやー快適ですね。あったかい。もうね全然寒くないですね。テントの中は快適ですね。この暖炉は少なくとも今マイナス5度いってないか、3度4度ぐらいなんですけど、テントの中はもう全然快適ですね。かなり僕は不思議なんですよ今。この程度のねスウェット、中も履いてないようなスウェットなんですけど、あったかいですね。非常に快適です。マイナス10度ぐらいまで行くような雪がね降った日も試してみないとまだまだ分かんないんですけど、マイナス5度ぐらいまでだったら全然この中でポカポカ過ごせますね。炎がね、これはもうテントの中なんですよ。何回もこうね、テントの中でも炎を使える。これすごくないですか？これすごいことなんですよ本当は。これは逆に言ったら冬用の寝袋じゃなくても寝れちゃうな。寝るときは消すんで、消してるとねさすがに冷え込んでくると思うんで、それでも羽毛のね軽いダウンだったらギリギリ寝れるかもな。それもやってみたいね。マイナスでも寝れる頭部のね寝袋なら間違いなく寝れちゃうんですね。このぐらいだったらね。今の現在の時間と現在の室温です。7時44分、約7度。暖かいですな。春先の北海道釧路の気温ですね。春先といっても6月ぐらいの気温だな。軽いジャンパーを羽織れば全く問題がない。なんだったら長 T 1枚でもいられるぐらいの暖かさってことですね。寒い。今朝は寒いわ。現在7時ですね。気温はマイナス6度、12月2日です。これはやばい。
これはやばい寒さですね。ただこの暖房をね、暖炉をつけるとこのテントの中の上空とかが暖かくなってきましたね。手をねこうやってかざすと暖かい。現在マイナス 7.2 度、寒いな。